はい、568回始めます。12月13日です。ね、今回国際ロマンス詐欺、このチャンネルでもね2つぐらい扱ったかな、もっとかな、わかんないですけど、ね、まず、国際ロマンス詐欺、あれちょっと待って見失った。このチャンネル301回と484回で扱ってて、まあ、国際ロマンス詐欺ね、まあ、SNS とかネット上でのやり取りで、まあ、女性がですよ、女性が騙されるんですね、大体外国人の男に。そんで何百万とか何千万とか、ひどい場合は振り込んでしまってみたいな、一度も会ったこともない人にね。あと投資目的もありますね、投資目的っていう名目で簡単に振り込んでしまってて、なんでそんなバカなことするのと、私なんか思いますよ、第三者から見たら。よくそんな外国人、やったこともない人に言いなりになってね、何百万も振り込んで、騙されるね、騙される方も悪いんだよと思いがちなんだけれども、まあその側面はもちろんありますよ、ありますけども、まあ女心につけ込んでじゃないけども、やっぱそれなりにね、騙す方もねうまいんですね。これ読売新聞に載ってます。なんとSNS で知り合ったハリウッドスターを名乗る人物に恋愛感情を抱き、約7500万円、すごいっすね、7500万円を騙し取られたという女性漫画家がいると、日本のね、その女性漫画家、なんとこの国際ロマンス詐欺を実体験をね本にして出版したということです。いやすごいですね、7500万ですよ。で、国際ロマンス詐欺の手口で、女性は、まあ、美しいとかね、心を奪われたとか、そういう甘い言葉をかけられて、なんていうか騙されてしまったね、私の愚かな体験を教訓にしてほしいということで本に出版してみたいですけど、本出版したみたいですけど、この女性漫画家、京都市在住の井出ち、あ、ちょっと待ってください、井出ちかえさん、74歳の漫画家さん、7500万円を国際ロマンス詐欺で失ったと。いやー、よっぽど売れっ子なんですかね、これ売れたのかな、漫画家さんもお金持ってるのかな。この方74歳の漫画、1966年にデビュー、嫁と姑の壮絶な争いを描いた連載漫画、これ難しいんだよな漢字、漫画のタイトルね、羅刹の家ですよ、これおそらく羅刹って読むのかな、が98年にテレビドラマ化されて話題を呼んだと。テレビドラマ化されてるんだからね、まあそんなに全く売れない漫画家さんじゃないんだと思います。井出ちかえさんね、74歳の方、興味ある方、まあね、漫画読むなり、この出版された本読むなり、羅刹の家、なんか嫁と姑の壮絶な戦いを描いたというね。で、井出さんのフェイスブックには、まあ、マーク・ラファロ名乗る人物からメッセージ届いたのが2018年2月ということで、大好きな映画シリーズ「アベンジャーズ」でヒーローを演じているアメリカの大物俳優で、本人がツイッターを更新するたびに「いいね」をつけていたと。で、うんぬんかんぬんうんぬんかんぬん、もうここから省略します、すいません。で、ここからこの井出さんが騙される過程っていうのを、これなんだ、読売新聞、結構長文で書いてるんですけど、私も読みましたけど、結構手込んでるのね、ちょっと割愛します、長いんで、すごい手込んだ、やっぱり国際ロマンス詐欺、7500万円。騙して取るぐらいだからよ、かなり抵抗出る。で、ハリウッドスターになりすましたものに騙されたっていうんだから、あるわけないじゃんってね、傍から見れば。そんなことあるわけないじゃん。なんでハリウッドスターが7500万とか思うんだけど、なんで日本人のあなたに、しかも74歳のあなたに、美しいとかね、なんとかだかんとか、騙される方悪いじゃんって思うけど、すごい抵抗出るの、やっぱり。だからね、案外これ、なんていうのかな、自分の身に起こったら、私もね、まあ、私は騙されないと思うけど、それでもなお、私ね、詐欺とかそういうのはあんまり引っかかんない方なんですよ。
とにかく疑うから全部全て疑うから、うん、詐欺とか親父、まあ、あんまり言いたくないな、うん、騙されたことない。あと海外でもかなりうろついたけど、スリとかにも会ったことないし、泥棒にも会ったことないし、カメラ一つ、現金一つ、パスポートとかね、そういうの盗まれたことないです。何も、服はちょっとね、置きっぱにしたら盗まれたっていうのはあったけど、ほんとそれぐらい、ほとんど無傷ですよ、うん、で詐欺も今のところない、うん、ほぼほぼ。だからね、国際ロマンス詐欺、これ大体国際ロマンス詐欺はね、女性ターゲットだけどね、私女性だとしても、いやーでも騙されないと思うな。うん、この井出さんね、実体験元に、でもこれ手混んでるのよ、随分読んだけど、私も話しきれないぐらいすごい手混んでる、うん、手口がね、うん、やっぱりこの国際ロマンス詐欺も、例えば100万円ターゲットにする場合と、500万円ターゲットにする場合と、1000万円ターゲットにする場合と、5000万円ターゲットにする場合とで、いろいろあるんだろうね、これ。多分これ、井出さんお金持ってる漫画家だっていうのを分かった上で、巧妙な手口のパターン選んだんじゃないですか、これ詐欺グループも。うん。詐欺グループもね、よっぽど考えてますよ、これ。本当に。だから、まあ皆さんね、女性の方特にね、私にはね、絶対起こり得ないよ、とは思わないこと。うん。まあこの国際ロマンス詐欺に限ったことじゃない。特殊詐欺、オレオレ詐欺、それもそうだし、あと、なんとか商法ね、アムウェイとか、マルチ商法とかね、そういったね、ネットワークビジネスとか、そういったものもそうだし、自分の身には起こらないと思わないこと。あと、宗教、うん、宗教絡み の悪徳商法とかね、そういったものを自分の身には起こらない、何でも自分の身に起こりうると、逆に言うと、いうふうにして心構えしていた方がいいですよ。とにかくキーワードはお金がない、キーワードっていうか、断り文句はお金がない、あと、カードもない、お金もない、カードもない、興味もない、うん、あと話さない、なるべく、これ詐欺に引っかかる場合とかね、傾向して、本当にね、その犯人と相手と長く喋ったら喋っただけ、メールとかやり取りしたらやり取りしたのに比例して、必ず、被害に近づきますんで、うん、気をつけてもらいたいなと。もう相手にしない。無視する。うん、メールも電話も、うん、着信拒否みたいな、メールも来ないように設定みたいな感じにして、とにかく接点を持たせないこと、また自分と、うん、っていうことを徹底してもらいたいなと思います。で、国際ロマンス詐欺もこれ、まあ人事だからね、ちょっとこんなの騙される方悪いよってね、笑っちゃうんだけども、いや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 、これもしかして自分騙されるんじゃないかっていうふうにね、常日頃からやっぱり想定しとく、うん、で、こういうのがあると、世の中に存在するんだっていうね、このチャンネル通してでもいいですよ、聞いとくだけでも存在があるかないか知ってるだけでもだいぶ違うんでね、いろんな犯罪、そうです、まあ、このロマンス詐欺だけじゃないですよ、犯罪、親父狩りとかね、あと SNS 通したいろいろな犯罪とかね、こういうのがあるんだっていうね、このチャンネル見るといっぱい出てきますんで、たくさん見てください、うん、勉強してもらってね、心構えしていて、いろんな犯罪に巻き込まれないように、これもまた自己防衛の一つですよ、このチャンネル聞くこともね。ということで、うまくつながりました。チャンネル登録お待ちしてます。今、50名目指してやってますんでね、今年中に。なぜ目指してるかはわからない。わからない。何もメリットないんだけども、とりあえず、100人目指そうかなと思ってますんで、よろしくお願いします。ありがとうございます。マニアの皆さん、よろしくお願いします。